立憲民主党代表選は泥舟の舵取りみたいだ。ありました。枝野氏の後任を選ぶ代表選をめぐっては、来年に行われる参院選での野党共闘や党運営の在り方などが争点となる見通しです。党内からは新しい代表に刷新感を求める声が多く上がっています。よく話し合いをして、党の最適なあるべき姿というものを作るために、自分も貢献をしていきたいと思っています。このほか、小川淳也衆院議員、大串博志役員室長、西村智奈美衆院議員が立候補を検討しています。代表選は今月19日告示、30日投開票の日程で行われます。立憲民主党枝野氏の後任を決める代表選がスタートした。19日告示、30日投開票と日程も決まった。しかし、未だ正式に名乗りを上げる候補はなく、構図は見えないままだ。背景には、衆目の一致する本命の不在に加え、争点の野党共闘をめぐる立場の不明瞭さがある。枝野氏が主導した共産党との共闘路線に対し、党内には不満がくすぶる。しかし、名前の上がる顔ぶれはいずれも明確に方向性を示していない。揃って様子見を決め込む。衆参両院議員140人とフルスペック投票を合わせ400人以上の規模になる。出馬の要件となる推薦人20人の確保は高いハードルだと言われるが、それすらもクリアできない脆弱な候補者なのか。9月末の自民党総裁選は4名の候補者が独自のカラーを出し、派閥を超えた活発な動きがあったことから国民の関心を招き、マスコミも揃って取り上げた。衆院選にも良い影響がもたらされた。立憲民主党もこの代表選を党勢拡大の機会にするべく、関心を持つ層の掘り起こしを狙って、党内議論の活性化を実現する企画が出なければ代表選をする意味がない。外交、防衛に弱く、経済政策に至っては素人同然で、与党に対する牽制機能ばかり突出させ、反日マスコミ受けする付け焼き刃批判で立ち向かった。偏った思考にこだわる市民団体を取り込み、総選挙で惨敗した。だが、まだ野党共闘の抜け殻から抜け出せない。日本のための政党なら、緊張が高まる日本近海の安全保障問題を直視しないまま、憲法を守って国を守らず、が非現実的な亡国につながる白昼夢だと見つめ直されたい。国民に伝え、なすべきことははっきりしている。日本維新の会、国民民主党は舵を切った。実は立憲民主党内では舵すら効かない泥舟脱出でうごめいているのか、と思うほど鈍重な面々だと思う。お聞きいただき感謝申し上げます。